作地京介です。作地です。作地です。作地京介です。作地京介です。作地です。途中で作地京介ですね。二重に聞こえちゃった。ミスっちった。皆さんおはようございます。作地京介です。合ってっかな俺の名前。作地京介で合ってる？もうちょっと合ってるか分かんないからみんなの方で確かめといて。BGM つけたいと思います。でっけ。おはようございます。作地京介です。おはようございます。イェーイ。合ってる？合ってる。ありがとうございます。よかったよかった。うこく継続じゃないっけ？それは今日の昼やったスプラトゥーン配信の流れを組んじゃってますね、そのコメントはね。もしかして自分見失ってる記憶喪失の節がややありがち。今思えばね、なんか当初の設定では記憶喪失みたいな単語がなかったわけでもないような気がするんだよね。合ってますよ、多分。俺に限らず視聴者も記憶喪失気味だね。なんか今、記憶喪失っていう独特なイントネーションを放っちゃったな。映像キャプチャーデバイスを切って、どれだ？俺マイクラいつもどの画面でやってる？これか？なんかわからん。どれがマイクラの正解だ？これか？なんかこれっぽいぞ。ここにマイクラを置いて、でっけから多分違うんだろうけど、まあ、結果論これでセーフとしましょうか。はい、こんにちは。なんか、いつもとちょっと感じが違うな。枠がない。ごめんね、最初から配信に手間取っちゃって。これか。こうして、OK、この枠ちょっとギリギリ見えるぐらいの感じがいつも通りの配信かな。よし、できた。ありがとうございます。もうなんか僕がいろいろ準備してる間に皆さん来ていただいてありがとうございます。ケンさんも読み上げてこうかな。来ていただいた人、いくらさん、SH さん、神代あまねさん、上白なのか神代なのか、なんかこれ3回目ぐらいの迷いな気がするな。うさぎ丸さん、カイロットさん、龍角さん、ありがとうございます。最弱仮面ライダーすん、ケンスン、セアスン、ヨヨルさん、ヨヨルスンって呼ぼう。オノアクススン、おはようございます。マイクラしたいと思います。なんか一人入ってるね。確認するか。ルカヨミネコ入ってますね。ルカヨミネコ氏もなんか22時からマイクラ配信するって言ってたので、もしかしたら僕と被りかもしんない。ヘイテッドジョンはマジで意味わかんなかった。あれかっこいいよな、あの曲。嫌われもんジョン、やぶの中隠したそのミサイルスカレインのナボストレインだって何してんだ。間に合わせるここに我々もんジョン、後悔のなかった選択なんからしねさせいたしたなんさ、人じゃなんだフリーかいなないヘイテッジョン。超好きあれ。意味わかんないあれね。ピョンと飛びのジャンピ吐きだめのクランピ食べれてこれ着地したってことで、それもナージョアージヘイですそうみたいな。あそこやばかったよ。あそこほんと意味わかんなかった。何あの曲って思いながら歌ってた。原曲が化け物すぎるので、よかったらね、ベーコンさんの。あと、島じいさんのもおすすめですね。もう選んで。島じいさんね、発売した CD に、ヘイテッドジョーン入れてたよ。本当にあの速さで歌ってるの？歌った。あの速さで歌ってるよ。一番意味わかんなかったのがね、なんかね、荒波にのんまれもまれみきれもんまれみたいなところ。あそこね、あの歌詞通りに歌えないんだよ、あそこ。歌詞通りに歌うと絶対に詰まるから、ごまかして歌ってる。なんだっけな、ぴょんと飛びのジャンピー、吐きだめの乾杯食べれとこれ着地したところで、それもナージョハージハイです。そう、岡田の総括なもんじゃないぞ、こちらのそう、詰まるんだよね。M が多くて。ジャンルラップ、ラップでいいと思う。ね、あれ、かっこいいよね。えげつないよね。ちなみに僕は、ふにかっこ妹さんっていう方の、歌ってみたで、その曲を知りました。ふにさんっていうのは、なんか、ネタいて普段はおふざけ系の曲を上げてるんですけど、たまたまね、なんかその曲だけ
ほとんどおふざけせずにガチ歌いしてて、やばこの曲って思って、もう聞いたのがもう結構前ですね。あの曲初めて知ったのが。以来なんかずっといつか歌いてって思ってたのをやっと歌いましたね。あれ歌詞間違ってても聞かない実際それはそうわかんないよ。あれ歌詞間違っててもあの曲ヘイテッドジョンはね。久しぶりにマインクラフトの時間あった。ありがとうございます。犬猫さん。読み方変えようかな。剣病とかにしようかな。剣病さんありがとうございます。腑に落ちない人ねそんな呼ばれ方されてたんだ。そろそろじゃあマイクラ入りましょうか。今日はね、金玉取りの面々にはバレないようにやっていきたいと思うので、もし今視聴者の中に金玉取りがいたらひっそりとね、なんだ息を引き取っていただければと思います死なせかけちゃった。やったー。この間ねマイクラちょっと配信したんだけど、あれねなんだっけ、いつか動画にちゃんと起こしたいっていうあれでまあなんか配信しながらやってたんだけど、後から見返したら結構画質が荒くて、ちょっとこれ動画に耐えうるもんじゃねえなと思ったのでボツにします夜っすね。寝るって早速言いましょうか。寝る。ルムさんはルカさんの配信にいたし、こっちも見てそう。んだと死の宣告。息を引き取ってもろて。寝れるかな。待って、今いるよね、ちゃんと。いるね。起きちゃった。俺が起きちゃった。ESC キー押しちゃった。ナイト・オブ・ナイツフィーチャリング、フィートリング、わかんねえ、その、FEAT のその正式名称の読み方今ちょっと思い起こせない。フューチャリングでいいのかな。僕YTR さん、ゆとりさんって読んでいいのかな、それのやつだと、多分ゆとりさんだったと思うんだけど、バッドアップルが好きなんだよね。バッドアップル。なんか、その、ゆとりさんが歌ってたやつかどうか今にして思えば定かじゃないんだけど、バッドアップルの、なんだっけな、思い出してえな。なんか、夢見がち現実の審判、誰か連れてこいよピンチヒット、ギャップに戸惑うことからネガティブが視点とまとう言葉、死にたいなら横じゃなく縦にカット、理性がセリカットみたいな。いつだってなんだリアルのはずなのに生きてくなんてミステリアスみたいなやつ。あれすげえ好きで。一時期クソ聞いてた。合ってるかな、ゆとりさんで。なんか詳しい人いたら教えてください。全然朝がこん。来た、やった。そうか、いるね、めっちゃね。いって当たっちゃった。当たっちゃった。ふーやっほーイエー。死んだ。ふざけてたら死にました。今日はね、なんか隠れ通路みたいな、隠し通路掘りたくて、前々からちょっとずつやってはいたし、配信でも見せてたんだけど、隠し通路をね掘ろうと思うんですよ。今までやってたのはね、入り口がここの待って今めっちゃ胃がやばい感じだったごめんもうね、ここのいつもの釣り堀の下にこういう場所があって、ちょっと待って、今装備が水中で泳ぐあれじゃない、これだ。水中歩行3と水中呼吸2。ここからこう入ってエンチャ部屋に続いたりね、完全に人の視覚をね手に取ってる、そういうあれなんですけど、あとここ登って自宅のここに出たりみたいな、今そういう隠し通路があって、もう一箇所繋がってんのが確か今まで配信でやったやつだとこっちルートだ。こっちルート行ってそこそこ泳ぐんだけど、こう抜けてここに出てきますと。ここですね。あそこのいかにも普通にあそこから水が流れてるだけに見せかけて
実は内への隠し通路になってるみたいな。逆に堂々としすぎて分かんない隠し通路なんだよね、ここはね。配信外でも隠し通路を作ったの？そう、ちょっと作ったんだよ。ここ家のところから降りてこっち側の道、多分ねまだ配信では見せてないんだけど、しかもなんかもう泡も出てるんだけど、ここねどういうあれかというと、ブワーって入るじゃないですか。こう縦にめちゃめちゃ連なっていて、一番下まで来てこう道があって、今ここまで、そう、この先まだ作ってないんですけど、とりあえず下に降りるところだけ配信外で作っちゃいましたみたいな、こういう。でこれが帰り道。今この2つあるんだけど、ここの1つですね、要は。でここからどうつなげようかなって考えてて、そう、採掘場、ブランチマイニング予定地みたいな。多分ブランチマイニングがそこでしないんだけど、待ってね、どこだっけ。そう、ここの、左ルート降りていった先につなげようってもともとは思ってたんだけど、なんかこれは内緒ね。金玉取りの面々には内緒なんだけど、なんか他の誰かの家に勝手につなげちゃおうかなって思って、俺の通路、秘密通路。勝手に誰かの拠点につなげちゃおうかなって思ってしまって。あね、マグマ漏れてるよね、さっきのとこ。そう、あれ怖ーって思いつつ、俺も掘ってる最中めっちゃ思った。ね、そう、勝手につなげてやろうって思ってね、この間視察してたんですよ。みんなのとこ掘るならどこがいいかなーって。今、読み猫ルカさんがいるから、バレないように、じゃあ、先にルムの方から行こうか。ルムの村の方から、どこにつなげようかなって、今、結構迷ってて。あと単純にこういうところにつなげるのもありはありだしね。あと前配信でチラッと言ったんだけど、あそこに、前4人で作った、なんかあれがあるじゃないですか。ね、ここが俺の区域なんですけど、ここの、水族館ゾーン。ここにつなげたいなっていう思いもちょっとあったりしたんだけど、大変かなって思って、一旦放置中みたいな、凍結中案件なんですけれどもね。ここはともかく、ルムのところ、そう、勝手につなげちゃうとかクソ迷惑じゃん。いいね。いいよね。勝手につなげんのいいよね。でしかもバレないようにつなげたいんだよ、俺は。気づかれないように。借金玉取りの、なんか順番がごっちゃになったよな、今。ここがね、ルムの村。あ、竹見えてんな。なんでゴーレム、村から出された？え？なんか、厳しい生い立ちかなんかあった？村の誰かに暴力振るったみたいな、そういう案件かな。めっちゃ俺の馬に体押し付けてくるじゃん。こういう、妙になんかスキンシップに積極的なところが、この村を追い出される。何あれ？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 え？何あれ？何あれ？何あれ？え？何あれ？何あれ？何あれ？なんだあれ？え？なんだこれ？え、なんだこれ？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 ちょっと待て、なんだこれ？待てよ。何あれ係数高っ、これ高い。何これ？え？建物も高ければ、どういうコンセプト、えげつないタワー建ててんじゃん。びっくりした。何これ？びっくりした。トラップタワーの建物か、これ。トラップタワー系かこれ。わからん。わからん。建設中なんだろうな。ごめんね、建設中にお邪魔しちゃって。帰るわ。何あれ？びっくりした。はい、パノプティコン。あ、パノプティコンはぽいかもしれんね。
あ、そう、前からなんかね、ちょっと目はつけてたんだけど、ここ、ちょうどこのタワーの目前なんだけど、ここにさ、丸石生成器あるじゃん、ルムんとこ。これの、ここよ。これのここにさ、つなげるってありじゃねって俺思ってて。絶対バレんじゃん、ここ。絶対バレないじゃん、この位置。ここの、ここ。絶対ここバレないじゃん。こんなところ、想像しないじゃん。に、つなげようかなって思ってたんだけど、やばいな、これ。でも、目の前にこれがあると、ちょっと怖いな、それは。いや、バレないだろう、さすがに。マジか。そう、ここを開けたこの中から、今こっちから多分一方通行にあるんだけど、こっちから入れないから。出てくるだけになるんだけど、そういうツールを欲しいな。でもそれ逆に都合いいわ、こっちから入れないのは。つまりだってルムの方からうちに来れないってことだもん。これは。うちから一方的に来れるってことになるな。ただ、遠いよなーって思って。ね。っていうのか、ルムのとこはだいたいこうかな。ここもさすがにバレるし、こっちはなんかなんとかなりそうではあるけど。何これ？金か。まあまあ、ここも多分、でもここ意図してこう作ってるから、気になった時にバレちゃうな。ただ、ここも可能性としては全然あり。ここね、金の下ね。あと、ここらへん、なんか、ルムのとこってこの辺繋がってなかったっけ？この辺なんか、すごい穴開いてた気がするんだけど、まあいいや。あるいはこの辺かって感じなんだけど、今のところ、丸石生成器横じゃないわ、中が一番いい。俺がビジュアル的にめっちゃ好き。あそこの中。あそこめっちゃいいよな。なんかルムの村以前、この辺から入れたような気がするんだけど、修復されちゃった？あら。あら。俺の隠し入り口が。俺のじゃないけど別に。って感じで悩んでるのと、ここでもさすがにちょっと距離があるから、まずはなんか三日巻の領地かなんかで試したいんだよな。って思っていて。遠い、ほらだって冷静に考えたら結構遠いじゃん、ここ。トロッコ必要な距離だよ。それじゃなくても馬が必要な距離だよ。まあ、三日巻は実験台みたいなところあるからね。三日巻の家、ただ、あそこもあそこで複雑なんだよな。で、勝手に人の家お邪魔するか、一回。ここ正規の入り口？なんだあの看板。ステーキここ。ね、あの塔の存在パないね。逆側か。なんもないじゃん。何この無の看板。なんなのよこの無の看板。なんとかしなさいよ。通路、右にめっちゃ牛いるんだろうな。音えぐいわ。家じゃないんだね、ここは。俺か三日巻がパノプティコンするならともかく、ルムのパノプティコンはなんかね、いいよね。逆にいいよね。ルムがやるんかいみたいな。パノプティコンでもないしね、そもそも。わからんけど。もしかしたらそこ正式名称パノプティコンかもしれんけど。三日巻の家、そう、三日巻の家は、侵入できるルートはめちゃめちゃありそうなんだけど、ただ、ここ、刻一刻と本当に状況が変わりゆくから、ごめん。隠れ家の入り口入っちゃった。刻一刻と本当に、三日巻の家は状況が変わってくから、下手なところに作ると、後から修正された時にバレちゃうっていう欠点があるんだよね。何の音かな？呪術。なんか
ルカピョンルカピョン100回遊べるそうだよね。もうスパイクチューンソフトが今度スイッチで出す風来の試練5みたいな1000回遊べるダンジョンみたいに本当にね刻一刻と状況が変わりゆくから、三日巻の家はどういうこと？ルカピョン、ここにもルカピョンいるんだけど、ルカピョン2体おるんだが、ルム、見ないとこ、一番左は。一番左 C 以来ね、俺の認知したところではない。見なければ、そう、ここか。はー。こうなってんだ。へー。なんで三日巻の家の秘密暴いてんだろう。で、どこに、ここは本当に、水路作ろうかな。何この穴、塞いでいいのかなって塞がれそうだよね。ある、めっちゃある。その未来めっちゃ見えるわ。だってわざわざ泳ぐモーションになって中確かめようとは思わんしね。逆にここポンと掘っててもいいんだけど。こっちでもいいのか。待って、一回夜だから寝とくか。この辺にベッドないかな。さっきの呪術ベッドは嫌なんだよな。他のベッドでなんかないかな。他になんかレッドストーン試してんのかな、三日巻は今。呪術以外のベッドない？三日巻んちって。呪術ベッド以外ない？俺呪術ベッドは嫌なんだけど。人の呪術ベッドで寝るのすごい嫌なんだけど。絶対呪われるじゃん。ダメか。しょうがない。呪われるか。もううめえ。テストにありそう。寝ちゃった。寝ちゃった。やばい、呪われる。この今回の朝のうちに、今回の日中のうちにどっかに拠点に戻ろうか、一回ね。で、どこに掘るかなんだけど、これがむずいんだよな。ここはさすがに浅すぎてバレるで。ここを、自動収穫機にしてるここ。自習ここ。挑戦してたな、そういえば自動収穫機。配信でもやってたな。チラ見したわ。この辺かな。ここは下回路か。なるほど。回路ってことは今後も手加えそうだな。やるなら、ここの左かな。さすがにこっち側回路大丈夫でしょう。いや、どうだわからんな。ここ掘るのはちょっとね、バレやすいんだよ。ただ、こっち側も来るから、左に穴開いてんのも変なんだよ、ここ。むずいな、ここは。中の水路こうなってんだな。こっちは、これ何？ここ何？絶対これ修正されるだろ、この水。ここはサトウキビ畑も、なんか、すごい、途中って感じ。三日巻の家の中に直接、ルート開くか？ここは何？ここの、水路。ここは、掘れないな。バレるだろ、これは。三日巻の家のごちゃっと感好き。それはわかるんだよ。すごいわかるんだけど、俺が潜入する上で、逆に難しいんだよね。ごちゃごちゃだから多分どこ行ってもなんとかなるんだけど、逆にどこだろうと発覚のリスクがあるっていう。これ帰り道ある？あれこれ積んだ俺。あれ俺積んだ？ひょっとして。三日巻の家で俺こっち側から帰れるか。びっくりした。積んだかと思った。これ家の中ダメだな。何らかの形で家の外に道作んないとだな。もはや壁の裏に穴開けちゃえばワンチャンそれでもバレない気はするんだけど、でもでしょ、それは。この辺はいや、バレるだろ、この浅さ。足湯やん。これ、以前釣りしたあの池でしょ、ここ。この池、あんな浅さになっちゃったの？あの池。みんなで釣りして、ここのフェンスの隙間から俺がゴミを落としたあの池。こんな浅くなっちゃったの？足湯やん。
やばい。人の家の批判してる人になっちゃう。やばいやばいやばい。バレないうちに距離を取らないと。鶏がなんかちょいちょい孤立。お、卵や。むずっ。超むずっ。ここは何？ここは何？あれあいつあれ？もしかしてあいつあれ？違う。あいつは？ねえ、あいつは？おらんのかな？消え去ったのかな？固形。めっちゃ冷たそう。ね、足湯。冷たい足湯ってどういう需要があるんだろうね。むずいな。三日巻きの家の中に直接掘りてえけど、ただ常日頃その道が開いていくから、どこ掘っても発覚しそうなんだよな、逆にな。一番安全なのはあそこなんだよ、あの下。多分この辺が一番安全なんだけど、それはちょっと無難が過ぎるってもんよ。やっぱね、リスクを冒さなきゃ始まんねえからな。一番俺の中で今その可能性としてあり得るのがここかな。ここ。ただこう来た時に、あれなんか穴開いてるっていうリスクがある。それはもうしょうがない。だからといってこの奥はさすがに行けないし、ここはさすがにまずいしな。まあ、ここまで行けばいやダメだな。こっち側から開いてるからバレるな、これ。まあそこなんだよね、三日巻の家の候補は。ただそっか、三日巻の家の方がルムより難易度高いな。一回じゃあルカさんちも見に行くか。そう、あんなとこで満足しちゃダメだよ。そう、あんなね、三日巻の家の外の滝の裏とかそういう、いや、それは逃げでしょっていう。やばい。馬忘れてた。三日巻の通路の中に馬放置してたこと忘れてた。よし、行くぞ、ルカさんち。そう、三日巻の家は雑多で、その常日頃変わりゆくからこそ難しいんだけど、ただね、俺、ルカさんちもまあむずいと思うんだよ。むしろルカさんちめっちゃむずいと思うんだよ。その理由を今からお見せしましょう。ルカさん今家におんのかな？家にいたらちょっとバレそうだな。ただルカさん今すごい自然に通っちゃったけどさ、めっちゃ整備されてない？今すげえ何も言わずにスッと通っちゃったけど、ここ整備され方がえげつなくない？これ多分ルカさんなんでやったの。ここドゴーって本当にパーンって綺麗に道通ってるけど、これルカさんちなんだよ。地味にルカさんちじゃない、ルカさんなんでこれやったの。多分仕事人だなーってな、本当びっくりしたよね、見たとき。今すげえ何のためらいもなく自然に通っちゃったけど、多分今このサーバールカさんち周辺が一番発展してる。いる。まあ家行く分にはバレないでしょう。まあ何してんだろうルカさん今配信で。何配信なんだろう。なんかダイヤのなんだ、ダイヤ64個かなんかを掘るみたいな、そういう配信じゃなかったっけ、ルカさん今日。痛い。オッケー。お邪魔しまーす。お邪魔します。邪魔っす。ルカさんちはね、なぜむずいかというと、本当にその整備されてるからこそ難しいってところがあって、安易に崩せないんだよ。これは外への出口だな。そう、ルカさんちはその安易にどこもいじれないっていう要素があって、唯一その水張り巡らせられそうなところといえばこの水路があるんだけど、実はルカさんね、ここに隠し部屋があってだからこの辺掘るのはちょっとさすがにそれはバレるんですよね。
とはいえこっちのその左の畑のあたり見るにも、ここもそんなにその変な掘り方してないし、ここだってね、勝手に穴掘るにはちゃんと場所が開けすぎているから絶対にバレるしっていう、難しいんだよねルカさんちは。忍び込むには、勝手に水路を掘るにはね。ルカさんち実は裏こっち側からブランチマイニング場みたいになってるんだけど、こっちはなんか線路がある。こっちは逃げなんだよ正直。こっちにその道を掘るってのは逃げなんだよね。いっそマグマ遊泳する、ちょっとありだけど、ちょっと正直すげえちょっとありだけど、来るたびに耐久値減らすのは、この水中歩行系の俺装備あんまり耐久減らす前提で考えてないから、ちょっとありだけどギリギリ残念ながらって感じ今はね。でその実は俺ルカさんちもすでに場所見繕っててちょっと掘り始めてんだよこれはもうむずいむずいって散々言ったけど、実はもう場所用意しちゃってて、これ何？これではないです。これではないです。というのも実はね、ここに1マス分の隙間があるんですよ。ちょっとパッと見でわかんないんだけどパッと見でわかんないんだけど、ここに1マス分掘ってて、ここにね。でここへはもちろんびっくりした。俺の配信見てる今？俺の配信見てる？俺の配信見てる？まさか見てないって言って。見てないって言ってよマキー。見てないって言ってよマキー。配信中？待って、ミカマキここで今生まれた？生まれ落ちた場所がここだった何中それこれ知ってる？俺あれ知ってる、あの花。昨日配信で見つけてた花だ。薄紫色の染料になる。やべ、バレる。帰ってた。よし。でちょっと掘り始めた道じゃ行きましょうか。危ない危ない。でここから泳ぎ始めて、ここからじゃないと泳ぎ始められないんですよルカさんちは。でこっからその裏に回ってここに入ってこうっていう、まあここまでしかまだ掘ってないんですけどっていう道なんですよねルカさんちは。寝るって言って退出するじゃんめっちゃ人に任せていくじゃん、寝る作業を大事な寝る作業を人に任せていくじゃん。寝た。まだだよ待って、これなんで3人ここにいるんだよ。なんで3人ここにいるんだよ。ちょっと違うんす。俺は何も。そう、俺これの付き添いで、そう三日巻きが花植えるっていうから、俺もそう付き添いで、そう別にやましい目的があるわけではなく付き添いでね。俺は何も知らないよ。俺は何もしてないよね。決してね、俺がなんかそのフラッチを働いたとかそういうのはないから、本当にね、安心してほしい。本当に昨日の俺です。そう俺もその付き添いで、三日巻きのね付き添いで、ねねえ、本当にいや、ほんとそういうことっすよ、本当に。ねえ三日巻き
違うらしい。どうやら違うらしい。首振られた今。やばいね、首振られちゃった。帰るか。こっから帰るか。パー。あっぶねえ。今俺の中の悪魔が働いてここに黒曜石置いてやろうかと思っちゃった。ぶねえ。よし、脱獄しよう。ふう、あぶねえ。危うくルカさんにバレるところだったわ。俺がなんか怪しいことしてるって。よかった、バレなくて。あっぶねえ。いや、ごまかせたわ。何が言いたいんだろうって言ってたルカルが、あ、よかったよかったよかった。なんかしてたってバレてないんだね。よかったよかった。助かったわ。いや、みんな言っちゃダメだからね、そういうの。ルカさんになんか、佐吉さんがあれしようとしてたよ、みたいな。そういうの本当に言っちゃダメだからね。振りじゃないからね、これは。帰るか。よし。疑われないうちに帰るか。で、どこに掘りに行くかなんだよ。ただ、みんな今いるんだよ。あれ三カマキあれはいや、出んのはいや。みんないる以上、多分ルムは人の配信ぐるぐる巡回してると思うんで、俺の配信見てないよね、まさか俺の配信見てないよね、ルム。よし、直接ここで呼びかけて、牽制していく。牽制をかましていく。よくさ、道端でさ、なんか、道路の、なんか測ってる人いるじゃん。俺、あれになった気分でさ、まあ、仮にその、ね、R さんのパノプティコンを目標としたときに、その、まあ、何マスブレるのかみたいなのをちょっと計測しておこうと思ってるんです。カマキリ増えてね。カマキリ増えた。そう。言ってなかったかも、これ配信で。カマキリ増やされた。言ってたっけこれ。カマキリ増えたの。そう。カマキリ増えた。しかも、開脚してる。美術1に100点って書き足されたし、カマキリ開脚してる。吊るされた。カマキリに見えるからカマキリって俺が呼び始めた。ね、そう、頭取る。おめでたいよね。おめでたいって言うとなんかあれだな。悪意がある表現だな。ここ基準に、ルムルームのところまで、例の地点まで何マスかをちょっと測ってみたいと思うんですよね。まずこっちの、この座標。このライン上で何マスずれてるか。測ってみたいと思います。しばらくだからそういう地道な作業になるんじゃないかな。よろしく。ここきっかけで、ここ基準に、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、これ、果てしないな。ブレないようにしないと。やば。鮮明失いかけた。20、今20で、なんだこの水。なんだこの水。21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33。ここ33か。結構いくなぁ。エンドラ討伐の予定、なんかまだ全然何も決めてない。もしかしたらそのうちすんのかもね。33。お、32。あら、ルムだ。ルムがいる。ロバだ。2運び用のロバだ。ロバに乗ってる。装備をがっちり固めている。あ、誘われてる。今ちょっといけないんだ。
行くんだけど今行けないんだ。ちょっと32でこのライン上で31、30、29、28、27、26、25、24、23、22、21、20、19、18、17。なるほど。ここの左の扉が17地点。17地点で、こっから、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、4、5、6、7、8、9、40、41、2、3、4、5、6、7、8、9、50、1、2、3、4、5、6、7、8、9、59。59、左に59か。左に59となると結構聞くか。あれシフトで押せない。あれカップスロック効いてんな。ザットにするべきだったか。左59か。左59となるとすごくあるな。これちょっと待って、ルムの解説聞こう。あれは何？これは何を、どういう、建築のあれやばい建物だよねって思った。さっきめっちゃ思った。ラーラやはラララッタタララララララ。時計塔、へえ。いいじゃん。時計塔いいな。シンボルやんけ、高さ。完成楽しみにしてる。まだ完成じゃないよね。もう完成かな。にしてでも上がまだ空いてるもんね。あれめちゃめちゃこれ作るの大変だよな。シンプルに真ん中の土、ここ中心だよみたいな、そういうあれじゃないかな。でここ左に59ね。今ルームはだから最近落下死多かったのかそれは確かにそうかも。左59、これどうしようかな。バレないうちに先にここ穴掘っちゃうかな。あそこ一回掘っちゃって、地中まで一回通しちゃえばもう楽なんだよこれ。一番下までやっちゃえばピッタとはもう線引くだけだから。ここまで今周りにルムいないよね。あれ持ってくれよかったな。ショベルスコップでも今いないから、よし、この間に作業進めるか。よし。ここだよね、真ん中。ここの、ちょっと待って。どういう感じになってんだ、後ろは。1マス深いところ。ここからじゃあ2マス深いところに、あれ掘れば今、つながるか。ね。あら、ちょっと重いな。サーブウェイがね、ちょっとずつ重い。オッケー。これでバレない。よし。もう明るいわ。大丈夫。で、1、2だからここか。
ええ何これ。はあ、繋がってんの。待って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 。俺の準備が整ってない。心の準備。えルムの村の地下にこんな、初めて見た。これがルムの抱える闇か。知らなかった。ルムがこんな闇を抱えていたなんて。へえ。聖地かと思ったんだけど、俺も最初。こんな洞窟抱えてたんだね、ルムんち。確かに前からなんかちょいちょい村人がいなくなるみたいに言ってたんだよ。それの原因がこういうところにあったんだな。今ちょっと俺装備本当にこれぐらいしか持ってきてないから弱いけど。成金だ。あ、今あれか。ちょ待って。なんだ、なんか結果的に助かった今。危な。今装備俺クソ雑魚なんだからやめてほしいんだよな。あんま耐久減らし、戻るかと思ったけど、もうちょっとだけ明るくしよう。装備弱いけど今。あれここ地上に繋がったりしてるもしかして。ごめん、あんまコメント読めてないわ今。ここなんだ。明るくしとくか。あらまあ、妙に複雑な洞窟、村の地下に抱えてんだね、ルームは。これ地上か？わお、地上だ。戻るか。で、俺がしたいのは今、ルムの村の洞窟探索ではないからね。危ない危ない。本筋を見失うところだった。怖っ。この村怖っ。ね、ルムの抱えてる闇だったかもしれない。もしかしたら。あれ？ここに繋がっちゃってんな。ありゃまあ、あんりゃまあ。どっちから来たっけ？ここか？ここか。なるほど、ここからだね。オッケーオッケー、戻ろうか。あれ？何？夜今。夜になるね。村で寝ましょうか。一泊しましょう。怖かった。この村、ここにベッドあるね。いいじゃん、ここでいいや。閉じ込められてるね、君ね。新米の肉屋さん。水飲むか。水ね。今日はね、皆様に先に申し上げておきますけど、あんま配信長くできないと思います。なぜなら、最近普通に、寝る時間の都合上、今日はね、多分、長く起きても、1時頃にはぐっすり眠ってしまうと思うから、今の体調から鑑みるに、それぐらいには眠ってしまうので、多分、長くやっても、12時ちょいとかじゃないかな、と先に伝えておきます。あれ、ここだってたよね。真ん中のこのライン上のあそこに下になんだ下に1、2、下に2マス。違うわ、下1マスか。目測誤っちゃった。このラインででも合ってて、なるほど、その下か。で、ここ掘れば、水が出る。よし。いいじゃん。ここは埋めとくと、なんかさっき、普通に方角間違えたのかな、さっき俺。シンプルな雑魚したのかな。そう。あんま健康的ではないんだけど、一回不健康から回って今そのリズムにやってるわけで。オッケー。こ
っからこう行って、やべ、すごいな。丸石生成器の中にいる俺今。このエッジならバレないでしょう。でこっから一回、下に掘っちゃえば結構楽になるんだよ。これね、サーバーおめえな今。この配信中だけ増強してもいいはいいな、この状況であれば。とりあえずここも掘って、結構今重たいかもしれんね。まあいいか。ダイヤのツル走って一回下掘って、で今とりあえず上ここ埋めたら水が消えちゃうか。そっか。それはちょっと困るな。どうしようかな。水拾ってくるか、外で。よし、ここにちょうどおあつらえ向きにすぐ外に出られる坂があるから、これ使って外出てバケツで水汲んでいきましょう。おお、こここんな感じになってんだ今。あそこかな。イルルム離れよう。バレてる？いやバレてない。そう、今日ねオプティファイン、つい一昨日ぐらいにオプティファインの最新テストバージョンみたいなの出てて、今新しいオプティファインの試験版みたいなの使ってます。オプティファインっていうのはね、なんかいわゆる軽量化モッドって呼ばれたりするやつで、こういうアップする機能がついてて、視点をね、今まではね、なんか最初の方一回この機能を使ってたんだけど、なんか土掘るとすげえ七色に輝くなんかが出てくるバグが、やんのか作業。これは常にシフトだね。バレないようにこっそりやるしかないな、俺も作業を。一回中入りたいけど、これはちょっと丸下掘っちゃうか。大丈夫、バレない。セーフ。全然セーフ。バレない。この不法侵入ではない。これ決して不法侵入ではない。よし、前より気持ちバグが多分少なくな、わかんない。まだその試せるほどやってないから俺もわからんけど、今ルームは上だよね。見えんな。視認できない。あ、でも単純に視認できない距離まで遠くにいるのかな。ならばあんまり警戒することもないんだけど、俺も。それとも違うところにいる？シンプルに。あ、高所でシフト作業中かもしれんな、ルーム。高いところってそれありがちだもんな。シフト作業中だと見えないもんね。いや、シンプルに姿見えん。あ、いるわ。なるほど、シフト作業中だ。バレちゃうのこれ。オッケー、離れよう。多分シフト作業中で名前が見えない症候群になってるから、もうこの間に掘って中潜り込もうか、一回ね。ひとまずはね。オッケー、入り込めた。で、そしたら水着バケツ使って、やばいな、これシフト離しちゃうな。オッケー、ちょっとはしょうがない。掘って、これで、岩盤すぐ近くまで掘っていきましょう。で、合間の、呼吸は、こう、なんかこうやって
置くことでここを呼吸スペースとします。今俺すごい無様な格好してます。ほら今俺すごい見て、俺今すごい無様な格好してるの。見ないでよ。なんで見るの？やめて。見ないで。俺が今無様な格好してたっていいでしょ。見ないでよと情緒不安定になりながら、さあバレないようにじゃあ作業続けていきましょう。よいしょ。やば、松明の数が心もとねえな。上からは俺今ねシフト押してるから名前は見えないんですよ。見えないはずなんですよ。ただ途中一瞬シフト外す瞬間はあるから、その瞬間にバレないように、今とかねこれシフト外す瞬間なんだけど、さすがにこの位置まで来たらもうネームプレートないでしょと信じたい。岩盤まで掘るとか水圧で死にそうなんでその、おっとマジか。洞窟探索になっちゃった。そんなつもりなかったんだけど。こうなっちゃったらしょうがないので、周りをこう土で埋め立ててなかったことにします。こんな洞窟なんてなかったことにします。はい。いや洞窟なかったな。いや洞窟なんもなかった。洞窟やばいわ。なんもない。はあなんもな。はあなんもな。よし。まあそういうこともある。これはでも正直その内から岩盤のところまで続くあれ掘っててもあった。それはうい、ここもか。ブルータスお前もか。黒曜石。あお、掘っちゃった。違うのよブルータス。よし。黒曜石はねめんどくさい。洞窟探検した時にバレたらもうバレてたのかもしれんな。オッケー。ここはダイヤじゃん。まさかこの作業中にダイヤ見つけるとは思わなかった。シルクタッチ持ってきてないんだけど俺今日。いや普通にダイヤ取っちゃうか。その前にまずはだってマグマ周りだから、まずは周りを掘らんとな。ウェイ、丸石製造機できちゃった。ここに意図せずこんなところに丸石製造機できちゃった。ねえどうしよう。丸石製造機できちゃった。丸石製造機から生まれようという時に丸石製造機できちゃった。どうしよういや掘っちゃうダイヤ。マグマがなんだ本当に。はたき飛ばすぞ。右手に持つものを土に変えたら見えないんだよな。お、大丈夫そう。お、なんとかなったわ。すげえ暗くてわかんねえけど、多分なんとかなってるわ、これ。なんとかなってんね。いいね。いや、こんなところに丸石製造機できると思わなかった。びっくりしちゃったね。丸石製造機に出るっていうのに丸石製造機になっちゃったもん、俺も。出てきたところがたまたま。なんたる深く。でももう岩盤のすぐそこなんだよね、ここね。ダイヤがあるってことから、岩盤や。で、この周りをちょっと掘って、この、岩盤ラインを知る必要がある。岩盤のラインがここであれば1マス上に上げるだけで完成する。これでね多分高さうちのあれと同じだよ。採石場ブランチマイニング予定地とこれで同じ高さになってるから、でついでにこの間掘ったね新しき水路の道とも高さが同じだから、こうなればあとは左に69マス掘って、左に69マス待てよ、
でもあそこ、まあいいや、だいたい左に69マス掘って、ここに直進するだけでここに突き当たるはず。たださすがに怖いから、ちょっと周りにスペース広げておいて、入れるようになるんじゃないかな、これで。OK。で、こっち側にも何マスか。あ、59か。危ねえ危ねえ。69はこの間掘った時の地表から岩盤への距離がだいたいそれぐらいだった気がするわ。そっちと混同した。マグマすぐ横。そう、うちの地下もこんな感じでマグマ垂れてたよね。よし。ありがとう、59だったね。戻ろうか。バレたくないな、でもいいなこれ。よし。今がいるか、ルムいるんかな、この辺に。何作業してるかすげえ気になるな、これ。不安だな。待って、呼吸ができない。やばい、呼吸できな。やば、呼吸できな。やば。OK、いない。まあ、今、バレても別に、たまたまここに訪れただけですよ感出せるから、醸し出せるから、それは全然いいんだけど。やってんのかな、時計塔の作業を。いないね、ここにね。よし、俺の勝ちだ。よっしゃ、俺の勝ちだ。残念だったな。今、ルームさん落ちてきたら面白いな。それは面白いよ、実際。今、パーンと落ちてきたら、へーってなるもん。オッケー。もう勝ちでいいんじゃない？俺の。勝利でいいんじゃない？勝ち年でいいんじゃない？いるじゃん。全然いたわ。全然いたわ。バレてないよね、これ。バレてんのかな？シフト押してんだけどな、俺。壁越しならセーフだよね。どっか行ったね、どっか行ったね。いや。そこか。今の俺にはすげえ相性悪い。そこは俺には相性悪いんだよね、今。めっちゃ。しかもこれ夜か。寝るやつか。ははーん。ルームのネームプレートだけが動くカオスなやつら。それはそう。まさかだって姿出すわけにもいかないもん。ここに俺がいること今明らかにできない。わかった。村からそそくさと離れよう。これでセーフ。まあセーフかどうかにはちょっとその議論の余地があるにせよ、セーフと言ってもいいと思うんだよね。朝だね。よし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 。何事もねなかったかのようにね、帰っていきましょうか。あとはもうね、道掘るだけだから。結構距離あるんだろうな。明らかに遠いもんな。あそこからここまで。大変そうだけど、ある種楽しみでもある。開通した時、ね、上にだってこれ線路が通ってる状態で、それとは全く異なる今、移動経路を今俺提示しようとしているわけだから、俺専用のね、秘密の通路。憧れるよな、そういうのな。めっちゃ。本当に憧れる。まあ、ロマンみたいなもんなんだよ、実際。本当に。
多分トロッコの方が早いよ、それは。いや、でも、待って。トロッコと水路ってどっちが早い？意外と水路の方が早かったりしない？これ。ねえ。そう、マロンなんだよ。ね、トロッコとその水路上でのダッシュって、実はどっちが早いか知ってる人おらん？実は水路の方が早かったりしない？その、水中歩行3がついている場合。水歩行さん。早いよ、だって泳ぎ。この移動速度でいけるんだよ。いや、これ線のトロッコの方が早いな。さすがにトロッコだな。海よー。帰ろう。帰れない。帰ろう。帰れない。やばい。帰宅できない。帰宅困難者。難民です。この光景誰にも見られて、よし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 。難民です。危ねえ。本格的な難民になるところだった。一回じゃあ家に戻って、ここから左に59マスなんだよね。で、今ここで、ここから降りて、ここからまっすぐあっちに行って、左に59マス。で、ここでついでに1個右に行くから、左に60マスだね。左に60マスです。わかりました。掘りますか。掘りますか。頑張るか。ついでに掘った後、その水を敷く作業もあるから、意外とそんなに楽でもない。待って、これ石炭欲しいな。松明置かねばならぬから、石たるか。これ1マスの通路で掘らなきゃまずくない？最終的に水で移動することを考えたら。したら本当にあれだな。ずっと松明はむしろいらんわ。いるのは水だ。水がバカほど足りねえこれ。オッケー。バケツクソ作るわ。ファイトさっちゃんならいける。ありがとう。俺に通じる呼び方はまあなんか好きにしていいって確かに概要欄には書いたけれども、さっちゃんにするんだ。そのチョイスでいくんだね。分かった、ありがとう。さっちゃん呼び、そう呼ぶと言うなら受け取るよ。この辺の岩もろもろ置いていこうか。置いてハーフブロックは使う。黒石はいらない。なんでここに松の苗木が？なんでこんなところに松の苗木くんが？革ズボン捨てて、生だらとこの鮭はなんだ？捨てるぞここに。ダイヤをここに収納し、ダイヤも15あるんだ俺。意外とあるな。サクッさん頑張れ。サクッさんいいな。いい感じに嫌だな、サクッさん。すごくいい感じ。あれも石炭ない？もしかして。今なんかぐるぐる探してたけど、石炭ない？ひょっとして。あらまあ、あらまあ、あらまあ、あらまあ。あ、そうか。じゃあ石炭作るんじゃないわ。無限のバケツ作るってさっき言ってたわ。なんで目的今見失ったんだろう。すごい、なんかサクッと目的見失ったね、今。ボート、ここに入れとこう。危ね。人間ってすぐ記憶がおろそかになるんだから、ほんと困ったものよね。ここと、待って。あ、こうして、こうすればいいのか。で、20個バケツ作って、いっぱいあるバケツ、いっぱいある。バケツって16までしかスタックできない。卵と同じだね、バケツね。まあ、20あれば、とりあえず泳ぐ分には問題ないでしょう。
組むぜバケツ。待ってろ水。おーっと落下ダメージなんで受けた今。なんで落下した？今その落下ダメージ必要だったか果たして。何のための落下今のは。何の意図があったんだろうそこに。何かあったのかなそこに。その守るべきプライドが。あの落下って何かしらのプライドを負ったものだったのかな俺。あんまそんなつもりなかったんだけどな。何なんだろうな。サクッと目的忘れるからサクッさんかやめて。本当にそうだった時どうすんの？悲しむよサクッさん。やっば水まみれじゃん俺の手持ち。こんなに水。このバケツ1個でバケツってさ、平均的なバケツって1個で何リットルの水が入るのってことを考えて、いやマイクラそんなに水持てるわけないじゃんおかしいよって言おうと思ったんだけど、今思えば1メートル四方の土を64個何のためらいもなく持てる主人公だったから、物理的なそのツッコミが意味をなさないってことを忘れてた。俺が愚かだったわ。いくぜ。左に60マス。たがための落下。本当にたがため。よし掘り始めるか。掘り始めようか。いやいやこれでもう切れちゃうのか。これでもう泳ぐことしかできなくなった俺は。もう泳ぐしかないよ俺。あれもう泳ぐしかないよ俺本当に。で左に60マス掘るんだっけ。12345 6,7,8,9,10,11,12水がない。13141516171819202122232425262728293031323234エメラルド37エメラルド38394041424344454647484949水巻き505152535455わかんないよ。急に出ないでそれ。お前ほんとお前今お前くそ今はマジでやめろクソがよ。何のために数字を数えたと思ってんねや。クソがよクソがよ。数えて今厳密に数字を数えてたところだろお前ら。なぜ今なんだ。なぜ今じゃなきゃダメだったんだお前ら本当に。後でじゃダメか。なんでこの横掘ってる最中にお前脇おんねや。クソがよー。生まれたまた生まれた。クソがよクソがよ数え直してよこんなの。どうやって俺泳げばいいんだよここからよし泳げないよ数え直したこんなん独特な鳴き声を発しておりますのは、作地京介でございます。皆さんご存知作地京介でございます。帰るか。測り直した。あと水流が足りてないからこの微妙に泳ぎづらいんだよね。1、2、3、4、
合ってっかわかんない。もう数えにくくてしょうがないね。あ、もっとわかんねえ、これ。もっとわかんねえや。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、34、35、36、37、38、39、寄ってきた。41、42、43、44、45、46、47、48、49、50、51、52、52、これで52ね。オッケー。50、50、55、53、ん ?54、55、56、57、今57ね。はい、57っすね。了解です。で、あと3か。58、59、60。こっからあとは、あっちに、ブワーって永遠掘ってくだけ。水飲むか。いい水飲んで。歴史の教科書に載ってもいいほどの悲劇。ひどかったね、さっきのは。許されざられるだってよ、さっきの、本当に。許さざられられるりよし。あとはもうほんまにずっとバーって掘っていくだけなので、カットってカットできればいいんだけど、カットできないんですよ。配信なので、リアルタイムなので。はあ、リアルタイムってなんでカットできないんですかね。リアルタイムってカットさせてくんね。YouTube 頑張ってくんね。なんかそれは。カットしたい。これ、本当に。今から俺がしようとしてること全部なんか、完成してねえかな。多分みんなも人生で一回思ったことあるでしょ。YouTube よく見てる人なら。これから宿題やりますってなった時に、で、ここはカットしていきたいと思いますっつって、目の前に完成した宿題が出てくるみたいな。想像したことない？俺したことないわ。降ります。一つ戻すつもりや。マジでコントロール Z マジで欲しい。コントロール Z マジで欲しい。マジでコントロール Z 欲しい。コピー&ペーストもすごい欲しいもん。エメラルドだ。ふぅ。歩きにく、なんかすごい、はって移動してる俺今。めっちゃはって移動してることを実感させられる移動速度。で、これ何がうざいかってさ、全部道掘り終わった後に、また合間合間の水埋めなきゃいけないんだよね。今のままだと、水がすごい途切れ途切れだから。めんどくさいよ。どこまで掘るんだよ、これ。スイッチサイクルつけっか。どうせすぐ呼吸できるし。オッケー。水まいて、で、水中採掘あるから、もう全然、躊躇なく突き進ん、太夫なんか、意図着せずしてブランチマイニングみたいなことしてることになってる俺。そんなつもりなかったんだけど、なんか、実質ブランチマイニングこれ。なんでこの行為中に出るんだよ、ダイヤが。望んでないよ、今。ありがたいけど。ダイヤありがとうだけど。それ目的じゃないよ、全然今。全然マグマに飲まれてしまってもいいとさえ思ってるよ。今は俺は別に。土えい。土えいえい。水まいて、石掘って、暇やな、この移動中。鉄もこれ全部スルーしておこう。なぜならめんどくさいから。寝る。ね、本当に寝ちゃうの？わかった。寝るというなら俺も寝よう。これでルームも退出したら面白いんだけどな。まあ、一人になったからもう朝でしょう。入っていきます。バケツを集め。トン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 。あ、待って、間違えた。水まいて。
いいじゃん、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 いいじゃん。そろそろかな、まだまだかな、わかんねえ。もう感覚がわからん。どれぐらいあれすれば、たどり着けんのかみたいな、目安がわからんし、なんなら、全然道間違ってる可能性すらある。全然間違ってた時の悲惨さやばいよ。ウケるからね。ウケるどころの騒ぎじゃないからね、本当に。ウケすぎて、全米が泣くよ、本当に。俺が全米だよ、今日は。わからん。俺もなんか自分で何をダイヤだ。ほんと、なんか季節してブランチマイニングみたいになるの何？ありがとう。ありがとうね、ダイヤ出てきてくれて。あれ？ルムルムがゲームに参加しました。これ、もしかして朝来てない？これは。誰も今、ベッドにいないのであるって言おうとしたけど、多分これ、ルカさんいるな、ベッドに。退出するか。誰も寝ていないのである。誰もベッドに横になっていないのである。それ無理ですよ、それは。お客さん、それは無理ってもんですよ。お客さん。お客さん。そりゃ、誰も寝てな、違うわ。そりゃ、みんなが出たら、朝は来ねえってもんですさ。それみんなが出たら朝は来ねえってもんでさ。寝た。オッケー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 。そういうこともあるよな。これも朝なのかな？どうなんだろう。またチャットで何かしらの更新があるでしょう。ルカはい。一人になって三日巻きだけになったタイミングでまた入ろうね。多分まだだよ、これ。多分まだだよ。また二人になるよ、これきっと。わからんけど。あれ？夜でもいいっていう判断下したルームの方が、もしかして。じゃあ入っちゃうか。それでいいなら全然。俺はちょうどダイヤ出たとこだったし。さあ、改めて掘り進んでいきましょう。ルームがいいなら俺は全然、ね。今回なんか寝る判断を下したのはルームなので。ルカさんがベッドで寝た。あんなに、寝るかな今から。寝る感じかな？その間にじゃあなんか、ぐるぐるみんなが頑張っている間に俺は、寝るを始末。ぽやしみ。ってやってる間に、どんどん掘り進んでいきましょう。俺の一人勝ちだとはならないんですけど。なぜなら、俺もこの作業自体が負けみたいなものなので。実のところね。もしかしたらみんな気づいてなかったかもしれないんですけど、僕の今やってるこの作業、なんか敗北みたいなもんなんですよね。この作業やってるってこと自体が。だって、道合ってっか分かんないんだもん、これ。もしかしたら、ずれて答えのない道を永遠歩いてるだけかもしれんもん、俺今。怖いよ。自分の今やってることが。俺の歩くこの道は、正しいのかって、保証がないんだよ。怖いよね、ほんと。怖い。怖いわ。怖すぎて、もう、ワニが川になっちゃうわ。たどり着かねえかな、出口。ダメか。バケツの数が足りませんでした。あ、でも、マグマの音するよ。この辺じゃない？マグマが
来たわ。帰るか。あ、ルカさんがベッドで寝てたから朝が来た。なるほど。オッケー。めんごめんご。帰るか。ね、この道やばい。この道やばい。この道やばさがやばい。ね、みんな、この道やばい。この隠し通路やばい。思ったより地獄かもしれん。隠し通路。楽かどうかで言われるとそんなに楽じゃない。やばい。ロマンを追い求めた先にあったのは地獄だったかもしれん。どうしよう。めっちゃ遠いね。遠いね。やばいわ。だってここでまた登る作業もあるんでしょ。わお。ふう、yeah. Here we go. Come on. Check it out. Show. Peace. これはチェケってるわ。チェケーなー。これやば。チェッケ。チェッケこれやば。チェッケーはほんまに。チェケすぎ。チェケー。アイテム捨てましょう。この辺のアイテムは捨てていきましょう。僕が持ってても役に立たないさ。きっとな。謎の水空き。うわ、ダメじゃないですか。オプティフィンスン。あ、治った。あ、治った。オプティファインにあるバグってのがさっきのなんですよ。あれがたまに起こるから、オプティファインはまだ正式版じゃないんですけど、今まではね、一回あれになったら、もう治んなかったんですよ。ただ、治ったってことは、その今までとやっぱ違うオプティファインの進化系なのかなと、ね。私、偶行させていただきます。行くか。やべ、この水路やべえ。掘り始めたの間違いだったかもしれん。トゥルルルっていうか、この深さにする必要はなかった。それだけは確か。この深さにする必要はなかった。もっと浅ければまだね、気持ち楽だったんだけど。まあ、ただそうしちゃうとどうしてもね、洞窟とか、抵触しちゃうからね。抵触のしやすさがまた半端じゃないから、まあ、この高さでいっか。ちょっとロマン追い求めすぎたね、これはね。でも、ロマンなんだよな。まあダイヤ取れたから、それは確かに。で、9個取れたしね、今日で。ね。特になんかそれっぽい行動をしてるわけでもなく、ブランチマイニングともこれ認めたくないしね、この行為を。この行為をブランチマイニングと俺形容したくないよ。さすがに。それはブランチマイニングに対する冒涜だと思うよ、俺。浅ければどれほど良かったでしょう。俺さ、あれ好きなの。ガーリーレコードなんたらっていう芸人さんたちのチャンネル。米津玄師のすげえ米津玄師のふりするやつめっちゃ好きなの。ほら、待ってこれやば。呼吸が足りん。呼吸が足りたわ。うわー、石になった。丸石通り越して石になった。丸石通り越した。この石やば。ほら、丸石通り越すって。やば埋めちった。もったいな。丸石になった。丸石になった。丸石になった。
一回ここ封鎖してね、石になるのさすがに初耳だよね。こうしとけばこっち流れてこないでしょ。OK。水流というものをよく分かっているんだね。今心の中のホップくん出てきちゃった。すごいぞ。水流というものをよく分かっているんだなみたいな。ホップくんが褒めてくれちゃった心の中で。やばいやばいやば。俺の心の中の乙女のホップくんの部分が出ちゃった。とはいえなんだよな。そう、とはいってるのよ、これ。とはいらいってるのよ。奥掘るか。見えんけど。見えんけど、一回奥掘って、ここを開通させて、まあなんか、なんとかしてこう、これ。石になった。また石になった。溶岩も基本は、溶岩だよね。溶岩だよね。俺溶岩ってちゃんと言ったよね。溶岩って聞こえちゃった、自分の発言。これはここはマグマイエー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 あら、埋まっちゃった。ここもな、埋めたいんだけど、どうしよう。ここ、水源あるんだ。もう一個手前はここはお、大丈夫そう。待って、出ちゃった。ここは大丈夫そう。オッケーオッケーオッケー。って、窒息怖っ。窒息くここの水源一回潰して、ここから掘り、あれするか。まずちょっと明るくして、左手をこれに置き換えて。やばい。危ねえ。怖っ。オッケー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 。で、オッケー。わお、夢ならばどれほど良かったでしょう。未だにあなたのことを夢に見る。忘れたものを取りに帰るように古びた時計の誇りを払う。戻らない幸せがあることを最後にあなたが教えてくれた。きっともありはしないあなたのそのすべて甘いわお。ここ埋めてオッケー。ポタポタだね、溶岩。溶岩途切れてんだね、ここ。何かと思っちゃった。ドーウェイ。回収したら伸びた。ふう。楽しいね。楽しくなっちゃうわ。ほんまに。そこに水があったんだ。オッケー。さあ、続きやっていきましょう。もう1マスぐらい掘って、こっからな。よし。やっとマグマ地帯は抜けて、
あともう本当に到達するだけよ。あの場所に、約束のあの場所へ。いつたどり着けるかな。そろそろあの場所に俺たどり着けていいと思うんだよ。結構来てよ、ここまで。頑張って俺。頑張ったから俺そろそろたどり着いて、もうゴールしてもいいよね。私もゴールしてもいいよね。俺なんか、この先もうなんか4マス先ゴールの気がするもん俺。ほら見てて。1、2、3、4。全然まだまだ。全然まだまだだった。来ねえかな。一回これ水中採掘に変えよう。この拾ったマルシャポイして。全然まだまだみたいですね。バケツ。もうゴールでいいと思うんだよ俺。これね。ほらゴールの気しないみんな。16マス先、17マス先、結構適当言うねみんなね。やっぱ俺の仲間かな。リスナーって配信主に似るって言うからね。配信主が適当ういこいってやるとやっぱリスナーも適当をこくようになってくんだね。ごめんね、みんなをバカにしたようなものにしちゃって。でも自分のこともバカにしてるよ。なんなら関係ないところ掘ってる説までない。それは正直ずっとあるんだけど、考えないようにしてる。ウェイ出た、同じようなやつ。それ出た、それ出た、それ出た。うわ、待って、やばい。やっちゃったー、やっちゃったー。燃えちまったぜ。燃え尽きたぜ。やっちゃったね。マグマダイブしちゃったね、ついに。決してすまいと思ってたマグマダイブをしちゃったね。溶岩でうがいしちゃったね。やったな。どうだろう、マグマの中にぶちまけちゃったかな、アイテム。かも、配信で初かも。全ロス寝る。仕方あるまい。ダイヤ9個は、ダイヤ9個俺しまったような気がするけど、別に、ダイヤは別にそんなにきつくないんだけど、エンチャント済みのダイヤピッケルと、水中呼吸、水中歩行かな。重たいのは。よし。ただ、近くに水もあったから、ワンチャン、ロストはしてない説もないこともないんだよ。エメラルドもね、正直なくて大丈夫。っていうか、なんだっけ、この間、なんだっけ、海洋探検に行った時に50個ぐらいエメラルド見つけちゃったから、それは大丈夫なんだけど、エンチャント系かな。釣り竿も持ってったんで、俺絶輪持ってるんだよ。確か。持ってきちゃってるんで、絶輪を。絶輪のロストはきついぜ。ここまで苦楽を共にした絶輪のロスト俺きついぜ、正直。マジかー、マジか。なんだこれは。増えてるー。ログインボーナス。やば。消滅の呪いもらったんで、置いとこう、ここに。絶輪持ち歩いてたから、そう。やばいかもしれん、それは。もしかしたら、神はいるかもしれんけど、とりあえずでも水中歩行ないとあそこまでたどり着くのも厳しいんだよな。いけっかな、水中歩行。水歩行持ってるかな。水歩行あった。水歩行3がある。なんとかなるね、これで。とりあえずはピッケルとか一回いいから見に行こう。あそこがどうなってるかだけ。チェストの下何のブロックだ。さっきのとこわかんねえ。リトルマーマイト使えます？リトルマーマイトはちょっと使えないかな。いや、暗っ。こんな暗かったんだ。存じ上げなかった。
こんな暗いだなんて想像もしてなかった。遅いどう。ワンチャン水に入ってロスト防げてる説をしたいな。明るい、一瞬明るい。レッドストーン通った時一瞬明るい。びっくりしちゃった。松明1本でもそうだね、持ってくればよかったね。さあどうだ、なんかあるか。全ロス回避なるか。全ロス回避なるか。なんか俺の必要なものだけ残っててほしいな。頼むぜ、頼む。水中歩行はまあ予備があるからなんとかなる。そろそろか、頼む。呼吸整えて。うわ怖い。丸し怖い。そろそろだな。怖いわ。経験値か。全ロスだー。暗い。場所がわからん。見失った現在地。うわー、全ロスだ。全ロスだー。ついにやったね。ないじゃん。しかもマグマがここにあるならともかくないじゃないですか。マグマなんでそんなことするんですか。マグマないならそれは全ロスじゃなくて、やばい。自分の棺桶作っちゃった。やばい。全ロスだ。掘れん。掘れてるこれ。暗い。何置いた俺。これ黒曜石とかじゃないよね。やばっ、外しちゃった。しばらくねあれ掘りたいと思います。時間はかかりますが1ブロック掘るってやっぱ大事なことなので、僕がけなげに1ブロック掘る姿見ててください。頑張って今から1ブロック掘ってきます。溶岩と水でできた石の奥にアイテムね、あってほしい。正直すげえあってほしいんだけど期待値はちょっと低いよね。ただ完璧な全ロスか。周囲に水あったから本当にちょっと、逆にあれか、丸石が製造されてからマグマの方に行っちゃった可能性はあるのか。俺がここの上だっけ。ちょっと待って、丸石の位置を把握しよう。丸石どこ。でも丸石になるとは限らないのかこれ。こうか。オッケー。でこれ掘ると暗くてわからん。なんかせめて配信に映る画面。びっくりした。なんか画面になんか映ってると思ったらモニターの汚れだった。ごめんね、勘違いさせてみんなに。ほらか。なんかあってください。お願いします。壊れない。ない。何もない。何もないんだ。何もないんだ。何もないんだ。俺には何もないんだ。何もないんだ。何もないんだ。待って、やばい。バカした。水中歩行3装備してんの忘れてた。やば、バカした。水歩行3持ってんの忘れてた。やば。めでたくロストということで。
まあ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 、外に出たいのかい？出してあげるよ。いいんだよ。あ、行かないか。帰るか。いやー、秘密のツール作業中に全ロすると思ってなかったな。どうしよう。水中歩行は実際すごく必要なんだけど、リトルマーマイトを消耗しようとは思わないんだよ。ログインボーナス通り消滅しましたね。しましたね。2個目の水中歩行に関して完全にバカだったけど。しばらくは延茶探しかな。なんで村におるんじゃ。さっきね、ほら、見に行った時に寝たんだよ、あそこで、きっとね。それが、まあ、公式なシナリオでは、そう書かれている、描かれているかな。たまたまね、さっきのルムのパノプティコン見に行った時に、ね、そう、夜来たから、その辺のベッドで寝たってのが、公式のシナリオでは、そう書かれていると思うよ。きっとね。史実はそう。歴史の教科書にはそう書かれてる。と思うんだ。釣りしますか？釣り配信だね、今日はもう。水中歩行を釣るまで、まあ、釣りになるだろうね。下手こいたなぁ。シンプルに下手こいたなぁ。辛いなぁ。洞窟探索中じゃないってのが重いなぁ。見てよ。何くれんだろう。間違えたんだね。何くれんだろう。あ、ダイヤのピッケルだ。あいつ全ロスコ。あ、ダイヤブロックじゃんこれ。さっき言ってたのってそれ？なんか下にあるやつがあって、ちょうど今後ろから見てたけど、何これ。効果見てみよう。普通の大ピだね。全ロス飾っとこう、ここに。これ何？まさかダイヤブロックなのでは？これはひょっとしてまたここがごちゃごちゃするな。飾っときましょう。このログボもダイヤブロックも全ロスコも。くそー、煽られてしまった。三上真紀に煽られてしまった。致し方あるまい。これは甘んじて受けるしかない。これはね、もう本当に。強い弓あったと思うんだよ。強い弓じゃないわ。強い釣り竿がどっかに。入れ食いと、いや、あげたな。修繕ついた、耐久、宝釣り入れ食いのついた、強い釣り竿は、いや、俺には絶輪があるからいいって、みたいな価値観であげた気がするな。ダイヤは何個かしまってるから、とりあえずいいとして、歩行だけでも欲しいなーって持ってないんだよな。使ったよね、さすがに。ねえ。釣りするか。いずれにせよ経験値ないと釣り竿合わせることもできないしね。いいやつがついた。入れ食い、宝釣りか入れ食いか。宝釣りかな。修繕と宝釣りのついた。ない。意外とない。修繕宝釣り。分かった。修繕と入れ食いにしよう、ここは。シンプルなやりちんに回帰しようか。
修繕と入れ食い2か。よしとしよう。絶倫は死んだんだ。あのヤリチン絶倫イケメンボーイは死んだんだよ。死んだんだよ、あいつは。帰ってこねえんだよ、もう。あいつは死んだんだ。あの絶倫は死んだんだよ。死んだやつは帰ってこねえんだ。釣るか。いやでもこんなクソ雑魚釣り竿を使うのって久しぶりだな。懐かしいわ。今までずっとつよつよの釣り竿で余裕ぶってた時期が、こうやって苦悩してた時期があったんだよな、俺にもな。2時間な札を探して釣ったりしてあったんだよな。懐かしいわ、あの頃が。原点回帰だね。今魚今あっちに行かなかった？逆側にムーブして釣れるっていう奇妙な動きしたね。サーバー重いんだろうな今日な。してたよ、11時間配信とか。懐かしいわ、今にして思えば。あの頃がな。今はもうこうだよ。あの釣り竿をなくし、修繕ついたダイヤのピッケルをなくし、あとなんか多分なんかなくしてるけど、装備か。水中歩行、水中呼吸、水中採掘、リトルマーマイトが網羅してる全部なくし、これが人ですよ。人。人間、物をなくす。愚か。物をなくしたついでに聞いてほしいんだけど、この間ついに水道止めます予告が来て、あ、水道止めます予告って来るんだって思って支払ったうわ、俺にもついに水道止めます予告来たと思って支払ってきた。全然釣り引っかかんなくない？こんなもんか。ありがとうございます。おめありです。おめでとうに感謝します。そう、ついに来たよ。あ、来るんだ。あれ実在するんだみたいなテンションだった。次は止めましょう。止めるとさすがにめんどくさいので止めはしませんけど。ガスとかがね、止めるとめんどくさくて、あれ一回止まっちゃうとガス会社の人がわざわざうちまで来ることになるからね。それはさすがにガス会社に迷惑だろうと思って支払うようにした。止まる前に、止まる前日に、もっと前に支払えよっていうあれなんですけども。全然魚来なくない？こんなもんだっけ？やばい。来た。入れ食いにじゃこんなもんか。遅。これ宝釣りに切り替えよう。大事なのは経験値より釣ること。いや、経験値も大事だな。これでいこうか。もっと引っかかんなくなるけどしょうがない。よりいいものを釣ろう。やば。ガス料金払っただけでめっちゃ今甘やかされてる。コメントってすご。何が釣れるかな、何が釣れるかな、何が釣れるかな、寝るらしいので寝ますか。寝たよ。はあはあ。寝てるよ。めっちゃ寝てる。寝てるわ。寝てまーす。
やすげえ今寝てる。大爆睡。やばい。寝すぎてもう、夢5周したわ。同じ夢、5周、RTA も挑戦してる夢の。夢 RTA 挑戦中。OK。なんかの間違いで、釣り竿入ってねえかな。この弓は、ここにしまってあるのは知ってるんだよ。それは良いのじゃけれども、ないよな釣り竿。しまってないよなあっちにはマイクラ関係ないけど、あつ森で金装備出しました。あつ森ね、全然やれてない、正直。正直全然やれていないというのが実情。実のところ。一応毎日ちゃんとログインして、ちょっとやるようにはしてるけど、全然時間が足りない。マイクラをやる時間が足りない。マイクラじゃないわ。あつ森をやる時間が足りない。釣るか。そうだよな。弓だよな。釣り竿入ってないよな。いや、まさか、俺全ロスすると思ってなかったもん。ここまで一回も全ロスしなかったからさ。今までのマイクラ生活で、読み猫亭半壊。配信してる二人今日、悲惨だが。何釣り竿つった。入れ食いにつった。わお、入れ食いにか。今日配信してる人悲惨だな。かろうじて斧が現状いけるかな。なんか、金の条件って何なんだろう。全然わかんない。集まり買おうか悩んでるんですけど、買うべきですかね。結構ね、かなり自由聞くよ、今作。集まり。半分燃えた。マジでそれは、もしかして俺が穴掘ったところでも、あそこマグマじゃないよな。あそこでアウトだったら、いやでも、どこから燃えたんだろう。後ろから燃えたのであれば、何かを詫びに行かなければなるまいかもしれんな、これは。もしかしたら、あれ三日巻きか。後ろから家が燃えたというなら、もしかしたら、俺にも責任の一端があるかもしれない。どうだろう。どう燃えてるルカさんち。半分消失。急に、でも確かに。そっか。今燃えるにしては、間が空きすぎてるか。どう燃えてるルカさんち。自然発火だとしたら、やっぱりマグマからの燃え移りだと思うんだよ。で、そう、それで仮に、俺家の後ろの方にちょっと穴掘ったけれども、いや、あそこマグマ、可能性はあるんだよな。炎上する、マグマ発火、どこからのマグマ発火？どの位置からのマグマ発火？それによる。鳥取さん、24時ありがとうございます。コンセントのあたりちゃんと掃除してなかったのかな。ほこりでね、発火ね、しますからね。現代って。怖いわ。見に行こうよ、行くか。野じ馬するか。確かに。視聴者から情報を得ようと思ったけど、これは野じ馬しに行こう。で、それ次第で、詫びアイテムを持ってこう。状況によっては。多分、違うと信じたいのだけれどね。右奥右奥か。右奥となると違いそうだな。じゃああれじゃない？右奥ちょっとなんか、妙に穴開いてたとこあったじゃん。ポコッと。あそことか違うかな。野じ馬しに来てる人が俺以外にもいる。馬のまま乗りつけちゃったけど大丈夫かな。これ帰りって窒息ダメージ受けないかな。半壊。もう修復は済んだのかな。がっつり
思ったよりかなりがっつりいってる。ここではなさそうだね。これか？それとも単純にこの下にあったやつが今までそのめちゃめちゃ低確率で引かなかっただけで今回ついに引いちゃったかっていう。はあ、これはがっつり燃えてんね。みんないるじゃんここに。あれまああれまああれあれまああれまあ、これはガン萌えだね。思った以上にがっつり燃えてんね。出火原因、警察は今出火原因を調べている途中でございましてね。そのようにニュースでも報じられておりますけれども、出火原因の、ね、特定が急がれております。多分ここじゃないな。ここか、ここついにはい、いらないです。僕は釣り竿を自力で取るので、いらないです。僕は施しは受けないです。そうというタイプなので、ここか、燃えたか。そうか、燃えたか。バールのようなものじゃね。よく報じられるからね、バールのようなものって。ほら、ポリも焦げちゃってるよ、見て。ほら、ポリもね、見て、黒焦げ。いや、もう大変だったろうな、お前も一気に家が燃えてな。ほら、焦げちゃってるよ、ポリも。2回に。あ、ごめん。これミカマキの犬？ポリって。ミカマキのか？ポリは。全然じゃあ、本件に関係なかったね。本案件に。犬黒くない？あ、そうだよね。そうだよね。焦げてるよね、犬。ミカマキのじゃなかった。ルカさんのか。これじゃやっぱ、ほら、家が燃えたからだよ。家が燃えたからだね。知らんけど。さも知ったかぶった適当な回答してこう。そうか。壁際から発火して階段に燃え移り上に炎上した。ワオだな。配信してると人って悲しくなるんだな。配信してる人ってトラブルに遭うんだな。帰ろうか。ほらもうあいつ鶏もそそくさと今俺を掘って帰ろうとしてたもん、こいつ。みんな帰ってる。俺も帰ろう。僕も帰ろう、家へ帰ろう、でんでんでんぐり返してバイバイバイ。追い抜こうぜ、これこのまま。てーてててーてててーててててーててててー。あ、距離が足りねえ。うちに来る？すごい当然のようにうちに乗り付けてるけど。よし。なんかされそうだな。まあ、配信中にやらかしてよかったね。それは、喜ぼう。その点はとても喜ぼう。宝釣りで釣り竿を釣りたいな。釣れるかな？釣れるかな？楽な姿勢になろう。よいしょ。は
スーパーマリオワールドやりたくて。今なんか僕心持ち上向きになってると思うんですけど、これ椅子で斜めってるからですね。あ、そう、スーパーマリオワールドやりたくて。スーパーマリオワールドってタイトルどんな音だっけ？ファミコンのやつ。トゥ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 テルルルトゥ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 ルルトゥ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 ルルトゥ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 ルルレトゥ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 ベンベベンベンベンベベンベンベンベベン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 ベベンベンベンベベンベンベンベベンベベベンベベントゥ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 ルルルっていう、あれ全然やばい、引っかかりが遅くて耐えきれない。修繕入れ具に変えよう。発火原因聞いてきました。あったんだ、発火原因。今からやろうか。さすがに今からはありだなって思ったけど、それはさすがにティに溢れてる。ちょっとやりたいな。今度またなんか配信で枠取ってやろうと思います。RTA みたいな感覚で。初見 RTA。初見じゃないけどね。初見 RTA みたいな気分でやろうと思います。初見じゃないっつっても初見みたいなもんだよな。お腹すいた。今日さ、うどん3食食べたの。それ、今日の食事それなんですよね。うどん。もうちょっとなんか、うどん以外のものも食べたかったなーって、今にして思えば。マリオカートからテトリスやった人がいたような。なんなら、マイクラで釣りしてる最中にテトリスやった人もいましたよ。誰か知らねえけど。地下の溶岩石と、あ、そうなんだ。地下の溶岩石止め最中ってそれ、もしかしたら、俺の掘った穴にぶつからんか？セーフか？大丈夫か？バレてないよね。でもなるほどね。そういう地下作業してたら発火しちゃったんだ。マジかー。夜。星空が綺麗。星が降る夜にあなたに会えた。ごめんなさい。寝ます。地下怖いね。どうだ？はい、なるほど。今一瞬ログインした瞬間に、あれだね。装備万博見えてたね。投資したね。朝ありがとうございます。朝感謝で、モーニング感謝で、サンクスモーニング。適当こいてる。今日、もう日変わったので今日ですね。今日、20時、何時っつったっけ？何っつった？熱帯魚か。動画投稿します。何時っつったっけ俺。ツイッターで。もう完成してるので何時でも大丈夫なんですけど。動画投稿します。よろしくお願いします。20時、OK。20時に投稿します。実はなんですけど、これちょっと暴露なんですけどね。中身は、コラボ動画です。今投稿しましょう。できないことはないよ、全然。完成してるけど。まあでも、20時に投稿しようと思います。よろしくお願いします。コラボ相手は、多分みんなって言うと言い過ぎだけど、うちのリスナーなら知ってる人多いと思います。あの方です。御方です。
よろちくびふーつろ。あの音方、あの音大ですね。まあ正解してても不正解してても特におとは言わないんですけどもあ、全然引っかかんねえ。いつもの釣りの感覚で待ってるからやばい、全然引っかかんない。これが釣りなんだな。そしてルムあやつ配信見てるな。今にして思えばあのタイミングで釣り竿をよこしてくるってことは配信見ておったな。あやつ釣りは待つことね。ここでぐるぐる歩きながら待つか。ちょっとお眠りになってきたり、姿勢が姿勢だから、この姿勢でなると俺なんか今椅子に対してすごい斜めに座ってて、その姿勢だとこういう感じになる。ですぐ眠くなる。はー、じゃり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 ゃったったー。あくびしたね今ね。つれんかなね。見てそうだね今にして思えばね。ふう、お腹すいたよ。うわー、お腹すいた。あとでアマゾンであれ頼もう。東丸のうどんスープ切れてるんだよね、うどんスープ。東丸のうどんスープ俺めちゃめちゃ好きで、ちゃんと姿勢正してやりなさい。腰痛めたりするや多分。怖いねそれ。腰痛めたくないな。背骨と腰の骨だけはなんか変に歪めたくないよね。あれ歪めるとやばそう。致し方あるまい。正すか姿勢。マーマイトは仮に好きでもお腹は満たされないと思うんだよなあれ。食料ではない、そのように思っている。これからサムネにルムできんって書いときますかいいと思います。プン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 。釣れるかな。釣れるかにゃー、釣れるかにゃー、釣れるかにゃー、にゃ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 。あ、今までしてた話とまた全く変わるんですけど、オトマット久しぶりに作りてえなと思って最近いろいろやってるんですよ。これ、曲名は別にそんなに伏せなくていいかって思っちゃうんで言っちゃうんですけど、バトルっていう曲で、知ってる人いるかな知ってる人いるかなっていうよりは伝わる人いるかなって感じなんですけど、わかる？バトルって誰かってなる人いる？あのバトルってなる人いる？いたら俺がおーってなる。まあ全然途中なので、まあ、完成すんのかなみたいなレベルですけど、あのバトル知らないなだよね。バトルで通じたら怖いもん。バトルバトルなんだけど、そうバトルなんだけどシンプルにバトルなんだよね。むしろ英語ではないかも。バトル？そうではない。バトル普通にカタカナ3文字のバトルバトルってなんかすごい戦うことがカジュアルになった世界線のなあなあなあ、ちょっと放課後バトろうぜみたいな。あるいは遊戯王とかでデュエルするとかと同じようなニュアンスで使われるあのバトル知らねえけど
バトル検索しにくい名前だな。本当にね。っていう曲をしようかなと思ってて。えげつない検索しにくいんだけどね。ね、バトルをなりわいにしてらっしゃるね、その人たちね。その空気感だとね。バトルのテンションだとさすがにね。散れた。イエイ。あれは大丈夫だね。ちゃんと水に引っかかってる判定だね。経験値5になったらちょっとカナドコ試してみましょうか。カナチャレしようぜ。カナチャレなんて初めて言ったわ。ね、釣り竿ってさ、エンチャントできるんだっけ？できるよねって思ったけど、一番下じゃないと宝釣り2とか出なかった気がするから、やっぱいいや。あれ、ちゃんと水の中に、あ、来た。オッケー、5になった。一回カナドコしましょう。前にルカさんにベースの音言った。ネザー配信の時だっけね。言った。あ、ここ開いてんのこれと、耐久、14。これは、これのあれだな。多分耐久がめちゃめちゃ有り余ってるからだな。削ろう。どうせ修繕ついてるんだからね。がっつり削ってこう、こうやって。これでどうだ ?14。マジか。入れ食いにと、これか。わーおコスト16。重っ。16ってあの16ですか？16ってあの16ですか？コスト16って。コスト16ってあの16ですか？こうしてもコスト16ですか？あ、16。あ、変わらない。なるほど。つまり僕が今耐久を無駄に減らしたのは本当に無駄、何の価値もない、次から手に入る経験値を減らしただけっていう愚行ですか？あらまあ、その16ですね。知らんけど。そっか。あの知らんけど勢が言ってるってことはそうなんだな。知らんけどの民ありがとう。くそー、ルムが作ったって言ってた無限釣り装置。今となっては俺も必要に思えてきたな。無限釣り便利だもんな。よし。伸び気持ちいいわ。ちょっとえげつない声になってしまったかもしれないけれども、それはまた、釣り竿だ。なんだ。耐久、宝釣り、入れ食い、耐久修繕。タフな釣り竿だね。俺は入れ食いと宝釣りが欲しい。おめありでーす。とはいえ今回は多分合成しないやつなんだけどね。自然派クラフター作地はそんなこと。そうなんですよ。自然派クラフター作地なのでしないんですよ、僕は。へこ来て。へこいていい？いいよ、ありがとう。へこいた。イエイ。響いた今、俺の響き渡る重点音。俺の尻から響き渡る重点音。聞こえた？俗に言う、HE ではないな。HE って言っちゃうと、ヘリウムになっちゃうもんな。それは違うわ。それは違うよ。苗木くん？苗木だっけ？弾論の
それは違うよの人。苗ってついてた覚えはあるんだけど。あ、響いた？聞こえなかった人もいると。なるほどな。人によって俺の部をシャットアウトしてる人もいるのかな。やば、まただらけた姿勢になっちゃった。いつか腰言わすぞーって怒ってください。あってしをルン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 。経験値16までためるの遠いなこれ。ふうヤッホー。ういっす。葉っぱだ。放置しとこう。たったったぴょーん。たっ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 たぴょーん。あ、取っちゃった。経験値稼ぎ必要だなてか今思ったんだけどさ、あそこ掘るだけなら別に水中歩行とかなくてもワンチャンやれることねって思ってしまったので試してみようかな。この釣り竿群を一回しまい込んで、まあ、通常のツルハシ作るか。通常のツルハシなら作らんでもあった気がするな、どっかに。いつか腰言わすぞ。ありがとうございます。言ってもらえて。姿勢じゃあ正します。ほっ、痛い。で、水の入ったバケツを2個ここから取り出して、お、あるじゃん。4つ目だ。掘るか。この装備でいいね。行くぜ。一番の難関はここの水なんだよね。むしろ呼吸が間に合うかみたいな。まあここにさえ入っちゃえばこのマグマブロックの上の泡なら呼吸できるからなんとかなるんだけどね。おせーいおせーい。お、やば。水流に乗ってないと遅いねこれ。やーべえ。これ死に戻りだな。取るべき手段は。ついでに石ブロックも何も持ってきてね。やば、下手だそれはね。松明も持ってけばよかった。ただもう帰るには遅い。ここまで来てしまった。別に帰ればいいんだけどね、今からでも。やばい、これやばい。帰ろう。ちょっとめんどくさいこれはちょっとこれはめんどくさい。危ない危ない危ない。判断間違えるな。一回帰る。ここは今じゃない。行くべきタイミングは。時をなんか見誤るな、作付京介。今じゃない。よし、危ない。危うくだったね。怖かった。さすがにこの泡の上だと呼吸なんとかなるから。ふう、ただいま。危ない危ない危ない。ちゃんと歩行が揃ってからにしようね。にしても水路作業めちゃめちゃ中途半端なとこになっちゃって悔しいな。これな、ほんと悔しいな。あとこれ、三日巻きが今寝てないのか。これ今日は一回配信閉めて、また裏で配信外で釣りしてアイテム物資揃えてから再挑戦したいな。水路集めじゃないわ、水路掘り。正直今寝ないで魔物狩りしてた方が良かったかも
と思ってしまった自分がいた。勇気と無謀さを履き違えるな定期、多分合ってない。そういうなんかセリフあるよね。勇気と無謀を履き違えるなみたいなことを言う。何を言ってたのか知らんけど俺も。もうちょい釣りして今日はじゃあ終わりにしましょうか。にょんにょんって感じですが、消化不足感は否めないけど、悔しいなぁ。本当に水路でロストしちゃったのきつ、悔しい。名札釣るまでやる出たな、例の症候群出たな。もうちょい釣り2時間。バチバチにね、夜起きれるモードだったら良いんだけれども。あとじゃあ5回釣って終わりにしようか。来い。あと5回何になるかな。タラタラタラ鮭タラが一番嫌だな。タラ、可能性あるな。あと4回。タラタラ鮭タラは嫌だよ俺。タラタラ鮭タラ嫌だよ。嫌でゴンスよ。嫌でゴンスけれども。嫌でゴンスじゃぞ。どうかな。2匹目。タラ鮭。タラタラ鮭タラは避けられた。ただタラ鮭タラタラタラの可能性はまだ全然ある。依然として拭えぬ。今タラ鮭、タラ、タラ鮭タラ、これはタラ鮭タラ、タラ鮭タラあとタラタラだったら本当に4カードだね。4カード、ナイス4カードって感じ。3カード来ちゃった。タラ鮭タラタラ、ラスト何？タラ鮭タラタラ、タラ鮭タラタラ、フグフグありがとな。来てくれて。それじゃあ今日はここで終わりにしたいと思います。いやー、初めての全ロス。こうも辛いものだと思わなかった。また次の配信か、あるいはそれまでにはまた物資揃えたいと思いますのでよろしくお願いします。皆様お疲れ様でした。またのご視聴お待ちしております。バイバーイ。バイチャー。さくちきょうすけでーす。さくちでーす。さくちでーす。さくちきょうすけでーす。さくちきょうすけでーす。さくちでーす。